はい、皆様お待たせいたしました。どうも皆様、ロココロネと申します。本日はね、僕の世界にこの7人をお呼びいたしまして、ワードウルフというゲームで遊んでいただきます。彼らがね、疑心暗鬼になる様子などをとくとご覧いただければと思います。ではでは、早速自己紹介をしていただこうかな。じゃあ皆さん、ミュートを外していただいて。まずは、稲見さんから自己紹介、名前をお願いします。あ、了解です。どうも、シルディスです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。次は、代理人さんかな。はーい。こんにちは、こんばんは。僕、代理人かっこ仮なのだ。よろしくよろしくお願いします。あ、カイトさんいらっしゃい。次は、笑顔さん、お願いします。はい、僕の名前はあゆう笑顔です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。次、ビリーさん、お願いします。はーい。あれ聞こえてる？あれ聞こえるよ。あ、よかった。はい。ウーパールーパーの妖精ビリーです。よろしくお願いします。お願いします。次は、ニーロくん、お願いします。はーい。マルチゲーマー系 VTuber の黒桐ニーロと申します。今日は楽しんでいきたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。次、たまちゃん、お願いします。はーい。猫耳姉妹系 VTuber の妹の方、いろはたまです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。最後に、ダキくん、お願いします。鳥チャオス鳥南なきです。よろしくお願いします。お願いします。では、この合計8人でやっていこうと思います。改めてよろしくお願いします。よろしくお願いしまはい、おーす。願いします。音が。すげえな音がお願いします。真似てる。ではではね、ワードウルフを知らない方ももしかしたらいると思うので、軽く説明をしたいと思います。わからない方もね、多分ゲームしている中で分かっていくと思うので、軽く聞き流していただければと思います。ワードウルフとはですね、みんなであるお題について話し合ってもらいます。その話題はね、僕が個人個人で送らせていただくので、それを確認して、ワードウルフで遊んでもらいます。例えば、お題として、ここのテーマに書いてある、カニとエビだったとします。カニが、例えば少数派だった場合に、カニの人を話し合いで見つける、特定するって感じかな。例えば、カニは横歩きするよねとか言ったら、エビの人は疑問に思う。で、カニの人を、なんだろう、吊るし上げれば、市民側の勝利。吊るし上げる。そうそう。吊るし上げる。ちょっとね、他の言い回しが思いつかなかった。まあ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 。で、まあ、ウルフ側を処刑できれば市民チームの勝ち。市民が処刑されたら、ウルフ側の勝利。まあ、これはなんだろう、普通の人狼と似た感じなのかな。まあ、大体こんな感じ。ちょっと、ハテナに思ってる人もいるかもしれないけど。そしたらね、概要欄にみんなのね、Twitter と YouTube のリンク貼ってあるので、お願いします。全員ね、登録してあげてね。お願いします。お願いします。え高評価も忘れるなよ。高評価して。今押したか？押しとく押しとく。ポチポチしといてね。一回押しちゃダメだからね。あ、そっか、ポチポチだと奇数でよろしくなのだ。あ、ミステラ先生、どうも。先生、イエーイ。こんばんは。キャッホー先生。では何でも反応しちゃうと音割れるから。
あ、そうだね。じゃあもう、どんどんやっていこうか。1試合目。はい。うんよし。ね、僕も準備できた。 5分にしたいと5思います。分ね。はいはい。は5ーい。分。市民側が5人。で、ウルフが2人です。おーでは、個人で送るので、ちょっと待ってね。まあそれぞれにお題を送るよ。はーい。受けて立つ。とりあえず、笑顔さん釣りでいいんだよね。受けて立つ。ドキドキするね。そう、僕は今日ね、笑顔さんに勝ちに来たのだ。代理人さんには絶対勝つから。そうそうそう、勝つから僕。華麗な勝利を見てくれ。お題出されたら、あー口に出しちゃダメだからね。あ、うん、出さないのだ。大丈夫大丈夫。出さない。オッケー。代理人さん振りだからね。なんで？そうだよ違ったの今。いや僕は普通に勝つよ。ほんと。僕強いよ。本当だよ。嘘じゃないのだ。立ってるやめてやめてよ。ヨロさんこんばんは。こんばんは。口数少なくさん、こなんないんばんは。来てくれてありがとうございます。これね、文長い。早くしてもらっていいかな。待って。めっちゃおるのだ。煽るね。ドッキドキが止まらなくて。ドッキリどんどん。ああ来たぞー。ドキドキたまんおは眠れ待ってこれわかったわかったけどさ、わかったよ。なるほはあー難しい。難しい難時。しいね。ど。はいなるほど。なるほど。あ、これどうしようかな。ちょっと待ってね。よし。ちょっと待ってな。どういう話題振りしたら面白いんだろうな、これ。今回ね、初っ端からね、そう面白い展開になりそうなワードだから、ほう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 。どう表現したものか。難しいよな。あよーし。ー、なるほどやっと送れ。たなるほど。やったみんなにできた。あ、お疲れ様です。はい。お疲れ様です。いや、これはこの話題なるほどみんな読めたかな？読めたのだ。うんオッケー読めましたよ。読めた？よし、そしたらば、これから5分間話し合ってください。はい。ははーい。はーい。スタート。はーい。ーい。よはろしくおうん。願いしお願いします。ね。あせやな。あれはこれを。ーい。あ嫌いか。好きか嫌いか。とりあえず好きか嫌いかで言ってみようか。そうだうーね。ん。あんま好きじゃない。好きではないのだ、これは。僕もあんま好きじゃない。そうだね。私も好きではないね、これ。そんな好きじゃない。好きではないですけど、いいと思いますよ。大丈夫、大丈夫。好きじゃないな。どっちかというと、本当いいと思う嫌な気持ちになるかな。いや、うんいいと思わない。そううん、そうね。嫌な気持ちになるな。うん、そうなんだ。んでも僕経験はあるんだよな。うんなるほどあーでもあれ健康にいいですよ。そうなの？え健康にいい健康にいい？健康にいいんですよ。健康にいい。健康にいいの？いいですよ。そうなの。健康にいいんだ。初めて知った、それ健は。康健康知らなかった。これさ、あれだよね。クラスにさ、一人二人はいるよねって感じの人なのだ。ああ、まあ、そうだね、そうだね。いうんるねうん、これは。うんそうだね。確かうにね。ん。いや、難しくないこのワード。ああ、そう。めちゃくちゃ難しい。どう掘り下げます？どう掘り下げるあ私結構ね、これね、はいはい我慢する。頑張っおー偉い。する。うんあまあでも人前だったらないかな僕も。て。ーうんあまり人前でやんない方がいいよね。うん。そうだね、そうだね。みんな嫌な気分になるもんね。うん。あと、二人食でしょ事中とかなんかやめた方がいいよっていうふうに言われたことあるな。あおばあちゃんとかに怒られるやつ。そうだね。やめろうんうん、それやっちゃダメって言われそうそうそう。言われる。そう。けど簡単にできるよね、これ。簡単すぐにできるね。今すぐできるよね、やっぱり。できますねじゃあ話題出そっか？お願いしますあ。おお願いし願いしま。ます
ではまず話題一つ目。このメンバーの中で一番嫌いそうな人は誰ですか？誰だろう。嫌いそうな人、嫌いそうな人かみんな。嫌いそうだよね。嫌いそうな人。あ、なるほどそうや。みんな。なんだろう、誰だろう。難しいな。難しい。難しい。あ、僕わかります。これどうしたらいい？言ってけばいい。おっと代理人さんとか僕嫌いそう。僕でも多分そんなにね、嫌悪感はないはず多分。そうな。そうそうなんだ。話的に抱きさんかなって感じ。そう、僕も抱きさんかなって思ったのだ。ああ、そっか。まあ我慢しちゃうからね。うんそうだね。そうかもしれない。江川さんとか嫌いそうに見える。うん。ちょっと感じた。ああ、それは確かにうん思う。なんだろうな、偏見じゃないけど、女性は嫌がるかもしれないなと思って。あ、確かに女性嫌がりそう。好まない。あ好まないね。で話まとまらないんだが、この振り。わかんない。じゃあ誰なんだろうもう一個。出そうか。あ、おはい願いし、ます。お願いします。はい。それを共通の知り合いに例えるとしたら誰ですか？共通の知り合い。共通の知り合い。の知り合い。ちょっと待って、難しいな。難しいよそれ。あ、じゃあもう一個、なんだともう一個あるよ、もう一個。もう一個の話題の方が分かりやすいかも。なんですか。どこでよく見ますか？どこでよく見る。やっぱどこでどこだよね。学校だよね。ああ、まあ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 。椅子に座ってれば。うんうんうん。うん。静かになった。でもなるほど。あ、でもお父さんとかね、なんかありそうだよね。ああ、おじいちゃんとかも。あるね。おじいちゃんとか。残り1分切りましたよ。やばい、何もまとまってない。誰だ？当たりつけてる人いるこれ。わかる。なんかわかりましあ、た。やっぱり。そう。なんとなくわかりましたよ。確かに外だと気になるかな、僕も。家はなんかまあ勝手にすればって感じだけど。わかる。わかるな。これ難しいな。残り30秒切りました。待って待って。わかんないな。皆さんいつもやりますか？やらない。やらないのだ、さすがに。やんないかな。そうだね。5、4、3。どうしよう。はい、話し合いやめてください。はい。ではね、皆さん、ディスコードの方で、まず、怪しいと思う人を一人、チャット欄に打ち込んでください。共通チャットでいいの？みんなのチャット？1周目会議室。はーい。はーい。あれこれ会議室。同時がいいですよね。とりあえず入れといてもらって、でせーのでみんなでエンター押してもらって。了解です。よし。はい。みんな OK かな？ OK です。はい。OK です。はい。では、せーの。えいおい上待ってバードウルフは2人で2人。2人だね。本当かこれ1人にだいぶ集中してるのだ2人だけども結構集中してるよね。これではここで結果がわかります。シルディスさんを釣らせていただきますね。あ、これなんか自分が釣った人は言わなくていいのだあ、釣ったってか指名した人。そうそうそう。視聴者さんわからんよね、多分。あ、そうだね。うん。じゃあ一人ずつ左から南さんは。一人？うん。あ、代理人さんですね。どういう順番？あ、じゃあ名前画面見てないから。あ、次代理人さんは。僕、タマさん。釣った。稲見さん。ビリーさん。僕も稲見さん。ニーラさん。私も稲見さんですね。タマちゃん。シルディスさん？稲見さん？稲見さんだね。どっちも大丈夫ですよ。稲見さんなんだよな。そう、シルディスさんおっと。そう、ほとんどだったので、シルディスさんを釣らせていただきます。釣るのだ、釣るのだ。発表。パチパチパチはーい。今回の勝利は、
でででででででウルフでで。派のあれ勝利です。あれ嘘なんであれえあららあらシルディスさんは市民側でした。おっとマジそうなの？なんか健康的って言われたから違うかなって思って。いやでも健康的って聞いたことなくて。今回の人狼側、でれでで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 。ちょっと待ってね。あれはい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 。人狼側のワード、くしゃみの音が大きい人。やっぱり絶対その自分だと思ったもん。はーいはーい。ラキくんとビリーさんかな。はーい、そうでワンワン途中まで怪しいと思ったんだよ。怪しいと思ったけどやめちゃった。もう途中で絶対これ自分ちゃうわって思って。そうマジか。くっそー。ワードルで市民側が貧乏ゆすりが激しい人でした。あなんだよ。悔しいよね。いいんだよ本当に。推理ガマじゃないもん。ストレス解消にゆすったりするっていうよね。そうなんだ。そうなんだ。そうですね。初めて聞いた。体を動かすとそのまま血流が良くなって健康になるっていう。まあまあ動かないよりはね動いた方がいいからご。めん。それは知らんかった。くそー悔しいな悔しいな。いやでも悔しいね。くしゃみって健康になるの私だと思って。思った健康になる説あげればいいんだけど。大学入れますよ体の中の菌出すけどみたいな。くしゃみで健康はちょっとね。お内容的に自分違いそうだけど我慢はしそうだなと思って我慢するって言ってそう我慢するって嫌な気分って言っててちょっと怪しいなと思ったの。じゃあでは次のラウンドいきます、えい。ははーい。ちょっと待ってね。よし、行くぞ。そうそうは収まらないんだが。いやだいーたいこんな感じの。腹立つな。怖い怖い。あ違うのね僕の放送してるんだけど視聴者さんに推理がガバガバって言われた。あららいやガバじゃないちょっと今日はちょっと見せプレイするから。そうだよ。つよつよって言ったつよからつよだもん。言わせるような推理を期待してますよ。おほーこれはまたいいお題なのだ。いいかな。今回もこんな感じ。来たぞ。なるほどね。よし、皆さんに送り終えました。じゃあ配信の皆様にもね、このお題見せますね。ほうほうほうほいやこれう。まあまあまあ、これは。受け取った。なるほど。オッケはい。もうちょっと待ってね。よし、お題出せたから。では、みんな準備 OK かな？えい。ー。はーい、大丈夫です。大丈夫です。では5分間スタートいたします。どうぞ。あれ何すんだっけ。あそうか。え？違うなんでもないそう違うなんでもないやめて拾わないで。開幕。ちょっと待って違うこれ怒られるよ。これ使ったことあるよね。あるある。もちろんもちろん使ったことあるよ。最近は使ってないかな。そうだね。最近はちょっと使わなくなったね。なんだみんな一緒なのか。考え込んでるのだ。なんだみんな同じか？それ使わなくなったのはさ、その代替になる、その代わりになるものが出てきたからだよね。そうだね。そうだね。ほんほん。なるほどな。行きたいのか？そうだね。まあそうだね。大体なんかもう楽になったもんね。そうそうだね。便利になったのだ。手間がかなり省けたね。コンビニエンス。ママ喋って。最後いつぐらいに？最後ね。おととい？全く使わないことってある？
でもじゃないよね。使わない人は使わないかな。使わない人は使わないけど、まあ場面によってかな。あー。うん。あ、これってじゃあ、そういう時はこっちの方がいいなってやつうんうんで送ったりはする。書いた場りもするし面によ。って分かれそうだな。ちゃんとしたいときは使うよね状況によ。るかもね。うん。うん。状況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 によって。乗ったの今。あるある。どうしたんですか？だって使うあれ場面ってその時によって分かれたりしあ、ない？まあまあ、確かに分かれるのだ。分かれると思う。う。うんあれなんかこれの方がいいしって。そうそうそう。この時はこれでもいいかなっていう感じで使わなかった。そうそう。でも使うときは結構、気持ち込める。どうだ気持ちは確かに込めるね。結構時間かかるもんね。悩むし。そうだね。お、なるほどね。ちょっと黙っちゃった人がいるぞ。何人か。じゃあワード出しますかね、黙ったところで。はいはい。何ですか？はい。1個目の話題。はいこのメンバーの中で一番書くのがうまそうな人は誰ですか？誰だろう。誰だろタマ的にはダキくんだと思うかな。ビリーさんとか得意そあ、そうタマイルミさんとかうまそうなんだけど。あー、確かに。みんなうまそう。誰だろう。みんなできるっていう話。みんなできるのってなんかみんなうまそうう。僕はね、無理。面白いな。コメント見ちゃうとさ、なんか大丈夫なのかなってちょっと思っちゃうんだけど。やってる最中怖くて見れない。心配になってる。じゃあ次の話題出そうかな。はいはい。次の話題。サンタさんからこれをもらったらどんな感想を持ちますか？嬉しい。サンタさん。サンタ？あ、そうってなるかな。サンタか。あ、そうですか。あ、これってサンタ感じかな。そうですか。驚くかな。おっと、これは年齢がそう。だね。びっくりするかもしれないけど。あ、なるほどねってなっちゃうかもしれない。残り1分切りました。結構みんな反応が同じ感じだサンタからさ、じゃあさこれもらったらちょっと結構これ戸惑っちゃうな。なんでこれなのって。これ自分でさ、作る。もうちょっと違うなるでしょって。あ、確かに。そうだね。でもプレゼントとこれだったらまだわかるけど、プレゼントなしでこれだったらはあって切れる。あー、なるほどね。はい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 。そうだね。ました。なるほど。みんな絞れた？これはさ、ね、男の子と女の子だったら女の子の方がやっぱ得意だよね。イメージ的に。イメージ的に確かに。そうだね。そうだね。4。なるほどね。い。何にもわからん。難しいね。何にもわからん。コメントでね、ダバ推理が準備できまし怪しい人を打ってくださいね。はい。かな。いつでもいける？誰かわかんない。オッケー。よし。よ。オッケーです。オッケー。はい。せーの。えい。おー。おー。おっと。分かれたね。バラバラやで。みんな理由言わないセットで。はい。なんで選んだか。いやでも、そういう話するともう一つのワードがわかるから。なんか終わってから言うのがいいかも。そうだね。今何票かな。ビリーさんが1票。たまちゃんも1票。ダキくんが1票。ニーロさん1票。カエリネさんも1票の江川さんが2票。すごい分かれてます。ねえ、めっちゃ分かれとるのだ。ちょっと待ってね。今の票をね、配信画面に移した。こんな感じになりました。投票。江川さんが2票で、それぞれあと1票ずつかな。
これは笑顔さんが釣られます。うわえいどっちだ結果は、どっち？わかんない。わかんない。どうだ結ろう。果はですね、でれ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 。勝利です。おいやったー。タマウルフでしょ。ね、タマウルフでしょ。多分ウルフですよね、多分。ウルフ側のワードがうんメールです。メールだろうな。だと思ったそうなのだと思ったのだ。女の子が得意とか絶対手紙でしょって思って。手紙だなって思った。でメールでなんかそんな場所分ける使わないなんてことはないでしょって思って仕事で絶対使うしって思ってあ、なるほど。じゃあ、手紙あーだから途中から変えて合わせに来たのか。手紙だって思ってなるほどね。あー確かはいに。いち早くお題に気づいて合わせるってうんいうのはうん確かに。そうそう手紙って感じ。そうだからたまちゃんは候補から外れたのだ最初に。わかる。なるほど。なるほど、なるほど、なるなるほど。稲見さんとね悩んだ。やったーやりました言ってきますそうそれぞれ。なぜビリーさんにもう。一人誰だっけ？ダキ君はなぜビリーさんを途中から会話が全然なかったからかな。そういうこと。あるある。感じでだから、あれってなって、違和感がすごいと思って。でも最初ね、確かにタマさんにちょっとね、違和感を持ってて、悩んでビリーさんにしちゃった。悔しいな。悔しいね。めっちゃ悔しいね。稲見二連勝さんかはタマちゃんを人狼は選んでた。同じウルフなんだよね。あ、僕ですか？そうそうそう。いや、ウルフ同士で思いっきり手紙に変えてきたなと思って。あこれなんか怪しいなと思って。なるほどねウル。ウルフだったらウルフに投票したらダメなのでは？手紙探すのが。タマはもう一人が分かんなかったからとりあえず市民側一人釣っとけば勝ちだそうそうそう、そういう感じだよね。適当に入れたのか。そうそれでなるほどね結構黙ってたし入れる人もうんなんか多いかなって思って笑顔さんにああ、だから。なるほどね。ミートしてたわけなのだ途。中でちょっと黙っちゃったから、あれこれかな考えてんのかなと思って入れちゃったな。必死にウルフ考えてたんだよ。みんな大体同じような意見なのかな、そしたらね。そうだね。じゃあ、ここら辺で次のはい話題じゃないわ。お題言葉を投げていこう。はい。うんはーい。お願いします。綺麗にしとこう。素で悔しいな。はい。いやーやった2回とも勝ったウルフ側が勝ってるんでね、ちょっと怖いな頑張ってくそうだね。ださい、市民側そろそろ勝ちたい。ちょっと頑張ろう。ちょっと見せなきゃね。了解です。全然自分も人のこと言えないんだけどさ、ちょっとウルフも釣られに行こうよ。おっとすぐ飛び出すからな。じゃだきさん、ウルフになったら釣られてください。そうだ、自分がウルフだと思ったら釣られに行ってみるわ。まあ、犬も狼もあんま変わらんやんそれ。笑いますけどね。本当だ。そうだね。うん。でも面白いね、これ。ウルフが2人でもさ、お互いウルフのこと分かってないからさ。そう。さっきみたいに、ね南さんでおほー言っちゃうこともあるけど。おほ、これは、過ぎたらそういうことか。これは難しいかもしれない面。白さがある。ほうほうほう、難しいようだ。よし、受け取ったのだ。はい。なるほど最後にニーロくんに。はあ。これおー、なるほどね。はあ、了解。これどう振ろうかな。そっちが問題だよね。うん。面白いな。ちょっと待ってね。みんな OK かな？はい。 OK です。はい了解です。オッケー。オッケーです。 5分間話し合ってください。どうぞ。やったことはない。はい。行ったことはないない。たこと。ないああ、そうだね。もうないですねない、僕もない。ほう。なるほど漫画と。かでは見たことあるかもしれない漫画とかテレビとかあーほそうだね。あそうだね、そうだね。うんうんなかなか自分がやるっていうのもないかもしれないね。そうーないね。普通に過ごしてたらないね、これは。ないねそうだね。う。ダメだ、なんもわからん。どうえ掘ればいいんですかね。あとは名推理行こう、名推理。名推理、じゃあ、尖っていいの？これさ、僕さ、最初に聞いたときさ、思い出したのさ、やっぱりこれポケモンなんだよね。ポケモンポケモン。ポケモンなるほどね。ポケモン
ほらね、こうなるの分かってたのだ。あるね。うんうん。はいはいはい、あったかも。だかな。えほらねポケモンアニメそんな見てないからアニメとかだったらわかんない。あだからうんマジで原作でもあるよ。とかだったらわかゲーんないかも。ムでもあるよあねる。よ。うんうんうん。なある。んかそういうゲームがあるの。なんかイベントっぽい感じでうんうん。あるありましたのかな。ね。うんさあ次。ほらぶっこんでしまった。ぶっこんだね。だいぶぶっこんだね。うん、僕はぶち込むぞ。はあはあは六国さん。これ出るときってさ、結構こうおしゃめするよね。あ、まあそうだね。そうだね。これに出るときに普段着の人はおらんくない？逆に。出たらすごいね。逆にすごいね、これは。すごいよね。それは確かに強いと思う。つよつよだよ。自信ありありな普段着の人ってことでしょ。そうそうそうそれならなんかワンチャンいそうです。そういうことだよね。一人ぐらい。強そう。華やかなのが好きかな。うん。ああ、そうだね。これでも種類がないそうだね。華やかいろいろだったらいいと思う。うん。種類？種類が。誰だ？おっと話題ですか？話題。お、みんな賛同するからわかんない。だってじゃあそろそろうんじゃあ行くね。話題を。はい。これに出場するとしたらメンバーの中で誰が一番似合いますか？またかよ、そういうの。またかよ。シルディスさんかな。私ですかね。シルディスさん。シルディスさんかな。ねえ私かな。そうなっちゃうよね。うん、なっちゃうね。ここはもう外せないかな。うん。面白そうだな。難しすぎるのだ。焦がれないな、これ。難しいね。そうだね。なかなか。なかなか。うん。あ、じゃあ、今ね、ロコくん声入ってないかも。でもミュートしてる。ミュートしてます。あ、ほんとだほんとだ。いや、ディスコでミュートしてると向こうも聞こえないのかなと思って。あ、なるほどね。聞こえる。ないのか。配信では聞こえるんじゃないの？配信では聞こえるのかなと思って。多分聞こえると思う。聞こえてると思いますよ。ミュートするかで変えれると思うから、どっちをミュートして。一つ聞いてもいいみんなに。どうぞ。あ、はいはい、なんで。出たいですか？出たいですか？出たい？出たくない。あ、出たくない。え、でもいいですよ。ちょっとは堂々と。バーチャルだったら。一度は参加してみたい。うん。出てみたいのだ。出てみたいね、こ一れ。回ぐらいは。なかなか出ようと思って出れないからね。確かに選ばれたらすごいと思うけど。そう。でもなんかこうみんなでなんかこういうのやらないって言ってやるのはタワーはなんか裏方でやりたいな。裏方かもしれない。なるほどね。裏方ね。裏方なのだ。みんなを見る方が楽しいかもって思っちゃう。あー、なるほどね。なるほど。うん。なるほどね。なるほどな。なるほどな。 30秒切りました。絞れない。早いね。待って、絞れない。まあ私は結構ついたかな。今回は。今回わかんない。今回は大丈夫。とりあえず一人絞ったわ。わかんないのだ。なかなか誰だ。馴染みのない世界だから話しにくい今回。あ、そうだね。ちょっと難しいのだ。はい。時間が経ちましたので、怪しいと思う人をコメントで言ってください。誰だろう。はい。はい。OK です。 OK ですか？よし、できた。はい。では、そうだ。せーの。えい。あ、ニーロくんとかぶった。どうだ？あー、よかった。セーフ。セーフ。ニーロさん1票、代理人さん2票、江川さん1票。たまちゃんが釣られたのかな今回。かな？そうですね。
さん。ちょっと待ってね、今あら画像を出すのこれね、おっとお題、わかる。分かっちゃった。途中で多分あれってなった。多分ね。よし。では、たまちゃんつっていきます。はい。何もわからん。どうなるか。今回はね、ドゥ人ルルルル狼側が釣られたので、たまちゃん。おやったーあ、やったくない。あのワードを当ててあそうだった嘘、わかんないんだけど、なんだろう。文化祭とか残念。違う。違う。人狼側は多分だけど、劇違うかな。違うか。うん。寸劇とかそういう感今じ。回は市民側の勝利となりえましえなのか本当にイエイなのか僕は市民なのかた。人狼じゃない喜べないまた。もう一人誰だ？人狼はねかもしれない。ファッションショー。やった僕市民だあー、ファッシそうなのョンショーか。なるほど。そうなの？あ、ファッションショーそう、か。タマさんを疑った理由がそあこなの。ー、なるほど、なるほあとビリーさんも。そう。あれそうだったんだ。ビリーさんも。なんかポケモンとか言うから、ポケモンポケモンコンテストっていうのがあるのだど。なるほど。でもポケモンにファッションショーあったよね。あるあるありますね両方ある気がする。そうだから全然、なんかみんなが何の話してるんだって言って。で、ビリだから市民側がね、ダンスコンテストでしたね。うんダンスダンスだったんだ。そうそうそう。どちらも確かポケモンにあったかも。そう両方ともあるあり裏方に回りたいって言った瞬間にこれもう絶対タマさん私とちゃうやんって思ったもん。裏方、結構裏方裏方でって。裏方の。裏方やりたいって裏方って言われた時点でなんかこうステージの裏にいるのかなと思ってなるほどって思ったのだいるのは確かになるほどとはそうそう思ったけど、そんなに、どうだろうなと思って。そんなに確定ができるあれじゃないでも多分ダンスコンテストでも同じこと言ってたと思う。少本年さんとかやりたい。そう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 いうのを思い浮かぶんだな本当にやりたいんだどちらにしろね。どちらにしろ裏がいいなって言ったと思う。あなるほどね。面白い。ではあなるほどね次の話題に行こう。えいなんか全然いいとこ見せられてないんだけどどうして名推理は名推理を。名推理お願いします。え泥酔理うん泥酔ってこと泥酔して泥酔してる。泥酔していいのだ本当にいいのだいいのかありがとうございます。煙の代理人さんになっちゃう。あー、なるほど、なるほど。犯人はあいうえお貴様なのだなるほど了解。絶対さ、それ、とりあえずわかんないからこっち振ったよね。そうないよ本当だよ本当だよちょっと考えたんだけど分かんなかったからもう釣りみたいだけやんそれ。そんなことないよ上がりじゃん。そんなことないよあ来た来た。もうとりあえず困ったらそんなことないようだもん。困ったら代理人さん。そんなことないよ。そんなことないよ。いいねわかんなくなったら代理人さん。なんでおかしいおかしい僕釣ってるやつらみんな狼だよ残念だけど、狼2人しかいないから釣れねえんだよな。クソがあー、なるほどね。はい。新しいお題いただきましたこれはさはいこれは結構簡単なんじゃない皆さんにね遅れたほう了解ほうなんかほうほう簡単かなるもほど。って思ったけど。どうでしょうかね。なるほど。はいはいはいはそれいではみんな確認できたかな。うん。はい。はい、はいできました。はーい。ではこれから5分間話し合っていただきます。どうぞ。はーい。行ったことある人はい。ある。ないです。あります。あります。行ったことないです。そう行ったことあります。ある。僕ないなんでない。僕もない。なくないでも、そんなにあるんだ知ってはいる。うん知ってはいるのだ知ってはいる。行ったことあるかな。もう本当に行ったことないこういう場所結構ゲームのなんかゲームに出てくるよね。あ場所とあーして。確かに。あアニメとか漫画とかでも。あなるほどねそうそうそうなんとかかんとかとかねはいはいはいなるほどね。うん。舞台としてね。うん。そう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 なるほ僕これの歌知ってるよど。歌
歌うん歌っちゃうとバレちゃうから歌わないけど、なんかね歌がねある、節をつけた歌が。そう連想歌っていうのかな、なんとかといえばなんとかみたいなのをずっと続けていくやつ。へえ。そうそれは知らないな。それといてさ、それ逆側の人だったらどうするの？多分でも知らんと思う。まあほらほら幸いみんな知らないみたいだよ。知識つよつよ系 VTuber だから。なるほど。そうそうそうつよつよだから。はあるんだよね。場所そう場所だよね。場所というかさシンボルだよね。ああ、そうだね、そうだね。んシンボルだね。ああ、確かに。おなんかベリーさんワンテンポ遅れてるのだどうした？なんか、みんなの声が時々ね、時空のね、彼方に消えるんだよ。あなるほどね。それはしょうがない。なんでだ？なんか、ふわーんって消える。それはしょうがないな。わそうそう、なんかね、ダキさんの声がね、特に消えやすい。なんでだよ。存在が消えてる。存在が。そんな。やっぱり辛抱者が足りないから体力がないんだな。あそれはしょうがないな。今もね、消えた。ほんとうん、消えた。めっちゃ消えるやん。あとなんだろう。頑張って声変えてく？あこれ変える？話ずれてるから。そう僕でもこれさ実際どんな形なのか知らんのだ。つよつよだけどね。ほとんどだってかけって言われてかけるうまく。かける。そんなに綺麗にかけなくない？ざっくりなら。ざっくりだけど、あ、こんな感じだろうなっていうのは書ける。そうだ構造とかをうまく知ってるわけじゃないからどんな風にうまく書けばいいのか分からんのだ。そんなさ、めちゃめちゃうまくかけてるやつは無理だけど。そっか。なんかこうゆるくかけぐらいだったらイラストやクオリティぐらいだったらあーイラストやぐらいだったら書けるのださすがに。急に手のひらぐるっと変えた。じゃあだから細かくは書けん。細かく書ける？細かく書けないよ。書細かくは書けないけど、誰も大まかに書けないよなんでだよ。輪郭程度だったらね。輪郭ね。一応観光地なのかな？観光地でしょそうだね。それは。そうそうそう。観光地でシンボル。まあシンボルだよね。でかつそんなに高くないそうに見える。高さね、高さ。あんまりそうあんまり。よし。危ない。ギリギリを攻めていく。ギリギリを攻めていく。あれ。いやー、なるほど。面白いな。いやー、これなんかあれ話題振りは？なんか何年前か忘れたけど、あ、はいはい。1年で何回くらいこれを見かけますか？見かけんよ。多分毎日見るかな。画像とかテレビとか。僕テレビ見んもん。なんでも見ないですね。じゃないともうすん。ほとんど見たい。多分毎日見るかもしれない。強い。私見ないな。僕も見ないですね。僕も見ない。なんか映ってるので見るかな。そうね、めったに見ないね。見ないです。なるほどね。たまに見えるぐらい。見ないな。残り30秒切りまし。なるほど。じゃあもう一個面白い話題出して。はい。これに思考能力があったらどんなことを考えていると思いますか？思考能力。思考能力か。そうだな。思ってること愚民どもとかも。思ってそうめちゃくちゃ見下されてそうなのだ本当に。暇だな、かわいい。君のようだ、あ、今日も働いてんじゃんって。はい、ここまでです。では怪しいと思う人ね、コメント。これは難しいね。これはな。もう一人がわからんのだよな。もう一人？お。2人当たれたらすごいね。本当に。多分この2人じゃないかな。カッコで横に。なんかなんでそんなわかる？僕一人これかなしかわかんない。
はい。さてさて。ではでは、皆さん OK かな、はい OK ではせーの。えい。誰でさ、わかんなかった、なんか。どっちだろう。どうして僕なの？ちょっと待ってね、画像貼るから。一緒かと思ったけど、あれ違うかもってなったからな。なんだなんだ。あのね、ニーヤンとタマさんと、稲見さんは違うと思うのよ。一緒だと思うのよ。だから自分市民だなと思った。はい。では、 3人で悩んだ。発表先にしちゃおうかな。はい。はいはいはい。どうぞどうぞ。今回の結果発表は、ルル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 ル。市民派の勝ですよね。なんでどうしていいねどうしてえ、やっぱ歌代理でしょ。人さんの歌でしょ。出現が多かった。実現それじゃあ、ラキさんが正解かなもしかして。ウルフ側が、ウルフ側のワードが通天閣。うんで僕わかる気がする。通天閣なんだ。代理人さんとはいニーロくんですね。ですよね。やっぱぱり。マジか。うん、そんな気はした。大体みんな。あ、僕当てていい？そんななんかね、高くないって言ってたから。そうだね、それは引っかかった。僕当ててもいい？そんな低かったっけって思った。あれ、僕ワード当ててもいいの？あ、そうだそうだ。あ、どうぞどうぞ。東京タワああ正解です。ー。やったぜ。言い過ぎましたね。じゃあ高いって言った瞬間に分かった。高くないんじゃない？これは。てかね、歌はね、ちゃんと本当通天閣の歌あるんだよ。そう。普通に知らんかった。通天閣怖い怖いは幽霊幽霊は白い白いは坊さんみたいな歌があるのだ。聞いたことあるわ。本当？知らない。関西の人しか知らんかもね。僕関西の人じゃないけど。東京タワー。でも東京タワーの歌はいっぱいあるじゃん。東京タワーあるね。なんでだとしても悔しい。どうして悔しいよ。あ、でも悔しいな。え、でも、そうだね代理人さん、人狼の勝利でしょ。マジでやったざまみろみーちゃんがざまみろ見たかこれが僕の力だ。俺も結構なんかみんなと同じこと話してるかなと思ったら違かったね。そう。趣味だと思ったもんね。違うなと思いました。マジか。はあ、やったぜ。はい、振っていきますね。はーい。ちょっとこの勝利を朝がダメだったな。この勝利を切り抜こう。朝がダメだったな。もう一つがさ、なんか違うところのやつなのかなって勝手に思ってたから。通天閣にしろ東京タワーにしろそんなに見んだろう。そんなに私見ない。うん見ない見ない。テレビでもそんなに見ないよ今は。昔はさ見たけどさ、最近は高い方を見ちゃうから。見えるんだ。リッチセレブなのか？スカイツリーも見えます。セレブじゃんか。すごい。特定ですよ。おっと、言わない方がいい言わない方があんまりね住居のことは言わん方がいいよ。やめた方がいい。そうだね。いや、でも結構見える場所。やめろでもピーするピー。周辺だったらだってピー音が。富士山とかも見える家あるでしょ。あるある。全然ある。そういう感じ。富士山と比べちゃいけんだろう。はい。では皆さんにワードを。はい、いただいた。まあそうね。これはね難しいな。できたかなみんな。これ難しくない。シンプルに難しいんだけど。お題が難しい。ワード欲しかったら言ってください。その時に。最初に欲しくないこれ。話題欲しい最初に。最初に今回そしたら、聞いてみよう。です。それではスタートいたします。はい。じゃあ話題最初。これを一番最近聞いたのはいつですか？
普通に1週間前とか聞いおたな。っと嘘いや、私のいる、おっとこれちょっとね、リアルな話になっちゃそうだよね。そうだよね。そうだよねうん。気をつけてけ。リアルに配慮しながら気をつけてけ。そうなんだよ。そうなんだよ。最近聞いたかもしれないな。うん。僕ちょっとこれノーコメントにしていい？これはちょっといろいろよろしくないのだ。いろいろ。そう。わかるねこれね。そうだね。聞くといえば聞くし、聞かないといえば聞かないからな。うん。ね。いいですね。ぶっ込むか、これさ、何かする前に聞くよね。うん。わかるうん何かする前にこれを聞いて。あうんわかるわかるわかりますよ。よしよしよし。さ、じゃあもっとぶっこんでいい？何かする前っていうかさ、スポーツだよね。はい。ある特定のというか。そうですね。は必ず僕聞くんじゃないかなと思うんだけど、どうかな？確かに。それは聞く。確かに。おう、なるほど。クソ。なるほど。クソ。ってなんだ。いや違う。誰も表せないなと思って馬脚を。そうだよ。うざだ。ぶぶち込んでけ。ぶち込んで。どこの？じゃあね。あ、はい。これを最後まで歌えますか？どこの？どこの？わかんないな。歌えるかな。ちょっと今は歌えないけど。そうだよね。僕これちょっとノーコメントにして。きついなこれ。歌い始めたらびっくりしちゃうよね。歌はねちょっとね。でもさ、歌なのだ。もうね、みんな歌ってことはもう分かってるよね。あれ？だって歌うって今ロコさんは言ったよ。まあ歌だね。歌えるね。そう。おっと？なんか僕なんか掘っちゃった？なんで？どうして？違うもん、僕じゃないよ。やめて。こっち疑惑の眼差しを向けるな。評価？風評被害。これさ、こうさ、ちっちゃい時から聞いたことあるよ。タマは結構そうね、ちっちゃい時からどっちかというと、大きくなるよりはちっちゃい頃の方が聞いてたよ。そうだね、そうだと思う。そうだね。それは場所によりそうだけど、今よりかは昔の方がいっぱい聞いてた、これは。聞いたことない人はいないんじゃない？そう、あんまりコメントしたくないけど。聞いてるよね。いや、コメントしたくないっていう人の気持ちは多分分かる人は分かるよ。それはね、いろんなものがねバレてしまうからね。そうね。触れてはいけないところ。そう、ワードウルフ的にダメなんじゃなくてね、ちょっとね、見バレ的にね、危ない。そうね。歌い始めたらもうアウトだしな。そう、歌い始めたちょっとびっくりしちゃうな。でも歌ってもそんな。みんなでもうそのまま検索にかけるしかないね。そうだね。出てきそうですね。特定。よし、わかった。たまちゃんは味方だ。どうせそうやって引きずり込まれて代理人さん的だと思ってたんだ。なんでなのだ。おかしい。みんな敵だと思ってるから。みんな。じゃあ味方って言っとかないとさ。なんで。いやでも。みんな市民。そうか。他話題あるの？一応あと残り10秒だけで言っとくね。テレビでこれを聞いたことはありますか？あるよ。ある。さすがにある。ある。はい。あー。みんなあるじゃん。まだ10秒。やばい。終わっちゃった。やばい。みんなあるじゃん。
誰にしようかな、天の神様の言う通りなのなのな。よし決めた。見せてください。じゃあ怪しい人をね、コメントに打ってくださいね。はーい。ちょっと待ってね。もう。かな。あ、ごめん、ごめんなさい。なんか見えたぞ。なんか見えた。なんか今見えたのな。なんか今なんかチラッと。気のせいだよ。気のせいか、気のせいならしょうがないの。気のせいならな。オッケーかな、みんな。本当か。打ってた。はい、腕ました。はい、打ってました。はーい。せーの。お私。おー。代理人さんがえ、なんで僕なのだ。代理人さん2人、ダキくんも2人。2人。は一緒かな。これどうしよっかな。みんな絶対面白がって入れてるだろう。 2人から一個一個こう話題出して。ああ、いいですね。そう。話題一つ話題ね。 2人で話し合ってもらう。そうそうそう。代理人さんで話し合っていただける。話し合う？何？さっきみたいにこうだよねみたいな感じで。続きを。じゃあもうちょっとここは攻めてこうじゃあな1。分間ぐらい話してもらって、えい。決戦。決戦投票。その話をみんなが聞いて、もう一回投票してください。あららら。へいへい。ははーい。むずいな。へいへい。学校で普通に流れたりしたよね。まあ学校だよね、普通はね。ね、大体はね。いや、まあ、そのあたりに関してはちょっとセンシティブな話題だからさ、僕はさ。そっか。ごめん。さっき言っちゃったごめん。そうなの。難しくね？そうなんだよ。そこに触れないようにこの話題を展開するって難しくない？そう、別に触れてくれてもいいけどさ、触れられたとしても答えられんってだけなのだ。これでも、ぶっ込むけど、答えられん人って、結構、年かさの言ってる人って、ちょっと、うってなると思う。僕が年かさ言ってるわけじゃないのだ。言わずに置いたのに。やめて。何も言ってない。あえて触れなかったからな。本当に。そうだね。あと10秒です。大丈夫、私124歳っていう設定だから。じゃあ、ダキさんすればいい？そうやな。そうそうだな。代理人さんとダキくん以外で投票お願い。なんで今そうだなって認めちゃったの？びっくりしちゃった今。最終決戦。こんな子、あ、リンさんこんばんは。こんばんはーい。わっしょい。わっしょいわっしょい。僕じゃないからな。僕じゃないからな。いいか、僕じゃないからな。みんな打てたかな？酔ってた？打てたかな？打ってたか。もう疲れてるかもしれない。せーの。よーし、はい。おっと。私ですね。やった結果。やっバチンとか気のせいだよ。意外とさ、実際さ、この2人両方ともウルフっていう可能性もあるんだけど。そう、僕それちょっと思ったんだよね。ありえる。最終投票こんな感じになりました、皆さん。ではでは、ダキ君を釣っていこう。イエーイ、つろつろ、ウェイウェイウェイ。結果発表です。今回は、ウルフ側が釣られたので、市民側のですが、イエーイ。相手側のテーマを当てれたら、そっか。君がよかな、国家。おっと。国家。惜しい。やってしまった。僕のさ、発言めちゃくちゃヒントになったじゃん、さっきの。年かさの言った人はちょっと黙っちゃうよねっていう。それでさ、国家かなって勝手に思ってて。年かさの言った人ほど歌えるんじゃない？学校の歌、校歌。そう、だから僕喋れんと思って。そう。だから何か作業する前に話すとか言ってたじゃん。校歌聞きながら作業する人いるかなと思って。そう。ウルフ側なんだ？ウ
ウルフ側はラジオ体操の曲ですね。そうなんあうん。ちなみにもう一人ラジオ体操か私だ。もう一人ウルフは黄色く。私です。なんだってあマジかく。そー。まめちさんこんばんは。だけど確かにね、ごチェストしてしまった。どうのこうのって話したとき、ラジオそんな困るそんな聞いて困る曲だっけこれと思って。これはね、喋っちゃうとバレちゃうからね。どんなとこ。だからテーマを、これの歌のテーマをさ、聞こうと思ったけど危なかった。聞いたら一発でバレちゃったね。そうそうそう。じゃあ時間もそろそろなので、お、そうだねラストの話題にイエーイ最後こそ決める。本当だよ。本当に決めるよ。推理を聞かせてください。真面目推理するからな。見てろよ、見てろよ。何笑ってんねん何笑ってんねん怒ってないよもともとだよもともとデフォルトだ。デフォ。ここで名推理ビシッてやって。そう。もうビシッとするから見てろよ。ね、ビシッ。もうなんならね、6杯目いくからな。めっちゃ飲むじゃん。めっちゃ飲むやん。飲みながらやってんのか。そうだよそうだよ。飲まないとこう灰色の脳細胞がぐるぐるしないから出れんだよ。脳細胞を働かせるガソリンが必要なのだ。ガソリン。そう、ガソリンがね、火つけたら燃えるのだ。あとスピリタス飲んでんのか。スピリタスもあるけどさ、喉焼けちゃうから。なるほど。そう、配信中に飲んじゃいけない。うえーってなる。おえーおらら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 らってなる。大変なことだ。なんでそんな可愛いおえーを言うのだ。では皆さんにお、来た来た。振らせていただきました。はあ、難しいことは言っちゃう。難しいね。最後にね、なかなか難しい。ぶち込んでくるな。最後ね。面白い。まあ面白い。なるほど。どういう話を持って。はい。なるほどね。これから5分間話し合ってください。どうぞ。はーい。さて。やったるで。いや、僕はちょっと沈黙の探偵になるから。そうかな。推理の方に。そう。周りの人であるかな。いる。あるかな。どうやって下げよう。難しいな。これね、掘り下げがね、難しいんだよ、これ。そうだね。経験っていうか、そのシチュエーションに出会ったことがあるかみたいな。あるかな。それは何、自分がってこと？あ、それは違うか。自分じゃない。自分じゃないよね。ね。ある意味自分か。自分？ある意味自分。自分。うん。わかんなくなってきた。名探偵だから。まだ名探偵だから。名探偵だから。出ましたよ。推理の時間。真実はいつも一つ。3つぐらいある。やめてもらっていいかな。なるほどね。なんだろう、どう振ったらいいかな、これ。話題出しましょうか。お願いします。はい。これを見たとき、どんな感想を持ちますか？感想か。これさ、僕めっちゃさ、釣られそうだからやめとく言うの。でも率直だと悲しい。おー、優しい。そうだね、悲しくなるね。みんなまた一緒か。いや、悲しい。そっか、悲しい。なんか元気にしてあげたいなみたいな気持ち。はあ、なるほど。頑張れってなる。頑張れってなる。頑張ったって無理は無理なのだ。そうだね、似たような感じだね。
これ、うんなかなか掘り下げるの難しいぞ。難しい。でもたまちゃんは一緒な気がするな。なんか江川さんは一緒な気がする。ぽいよね。僕もたまちゃん一緒な気がするんだけど。なんでえ、本当？なんでだ信じていいかな。信じて。話題出す？お願いします。はい。じゃあそれを見て、なんて声をかけますか？どんまい。声がけ。声かけねえな、多分。なんか無言でこう肩ポンポンしちゃうかわかる。わかる。ああ、もうビリーさんは味方だ。難しいな。あ、なんかギュッてしたくなる。わかる。ああ、わかる。わかる。なるほどね。いやー、どうなんだろうな、これ。ちょっと待って、本当悩むんだけど。じゃあさ、ぶっこんでいいんだよ、ぶっこんでいいんだよ。じゃあぶっ込むよ。これさ、相手にするのがさ、その相手にする側の自分が、年がどれぐらいかでもちょっと接し方が変わるよね、多分。変わりますね。そうね、そうね。まあ、変わんないとちょっと、こいつ距離なくねってなるからね。確かに。ちょっとやばい人。やばい。ぶっこんだのにぶっこんだけど、まあ、共通のことだったね、これは。ねえ、ニーロちゃんどう思う？そうだね。まあ、手は差し伸べたくなるね。ほー。良い心の持ち主だったら手を。良い心なんだよなんでその一言得がすごい。残り1分切りました。両親があり。一人はなかなか手を差し伸べられないんだろうなっていう悲しい思いをしてしまう。両親なんか勇気は。両親。なんか今両親。あ、いい心か。ごめん。親の方かと思ってびっくりしちゃった。なんだびっくりしたと思って。残り20秒で。 20秒。今、稲見さんの部分だけ空欄なんだけど。名探偵。待って待ってわかんないよ待ってよ最終手段使うわ。3、2、どれにしようかな。終了で。どれにしようかな。どちらにしようかな。天の神様の言うとこれワード2つ分かったわ、これ。多分合ってると思う。なのな。もちょっと合ってるかも。鉄砲撃ってバンバンバン。おまけにバンバンバン。もう一つおまけにバンバンバン。なるほどね。適当に選んでる。そんなことないよ。オッケーです。じゃあ OK かな、みんな。私 OK でーす。あ、待って。よ、撃ててない。オッケー。はい。せーの。なんでなんで圧倒的に多いのかな。あれ僕撃ててる？あ、待って、僕撃ててないわ。ごめん。でかな。撃ててなかった。あ、そうだね。それでもなんでそうだね。圧倒的すぎ。どうして江川さん、今から稲見さんに変えていいのだ？さんの僕違うんだよ。待って。いや、もうダメですよ。くそ。もう帰れない。はい。おさんお願いします。皆さん、今こんな感じですね。では。見えない。代理人さんを作って結果はどうなるか。苦しいのだ。やめてほしいのだ。発表です。今回の勝利はウルフ側の勝利になりました。ざまみろじゃねえのだ。負けた。いや、稲見さんかな。稲見さんだと思ったのだ。多分ウル私もね。フ側のワード言いますね。もう一人。猫です。だよね。そうだよね。そう、私です。そうだよね。絶対ニーロさんだと思った。生存者その側は、あれ多分なんだっ
っけホームレスとかそういう。おっといじめられっ子じゃないかな。おっといじめられっ子おっとあー決めていいよ。違うわ。なるほど。泣いてる子かな。いいよ決めあーて。似た感じかいいんだよ。あ難しいよね。これ当てんの泣いてる大変だ子とか。うん、難しいと思う。これ難しいわかんないと思うよ、あの会話では。ざまみろね当てる失の恋し難しいですねた親友ですね。失恋したし。あー、なるほどなるほど。あーそういうことか。手を差し伸べるが面白かった。そうなんか手を差し伸べるってそれどういうことって思ってすごいね。思ったけどドンマイっていう風に声かけるって言ったときに、猫にドンマイってよしよしとかって何かしらのアクションを起こすのにドンマイって言うのかなって思って。相手がね人間だから。これ絶対違う。すごい最低だよね。どんまい確かに。へいへいどんまいどんまいどんまい気にすんなよ。また明日があるさ。どんまいどんまい。明日があるあんなの拾ってあげて誰か。冷たい人たちになってたんだね。僕もそんな元気にしてあげたいとか頑張れとかそういうの思わないからざまあみろって思うから。ダリニーさんひどいな。両親はかけらもないんだけど大丈夫です。両親ないんじゃないかな。親御さんやっぱり、また両親のとりあえ話なの。ずつっとくダリニーさんなんで釣るのだもう釣られたよ。やめろやめろ釣るな釣るなもう残機がない。いや、なんかずっと代理人さん疑ってる気がしたから、なんかひどいよ。今回はさすがにそうそうそう信じようかなって思って。なんだよその推理。で、なんか稲見さんがすごいずっと黙ってたから。そう僕もそれ思った。と、なんか新色さんの手を差し伸べるが、んってなったから、多分新色さんやろなとその思って。二人の人狼だって。手を差し伸べたら親友と自分っていうコラボになっちゃうのだ。それはまずいな。でもなんか代理人さんがなんか年齢によっても違うよねっていう変わるでしょう。距離感って親友だから変わんないのではって思ってなんでだってさ小さい頃はさ小さい頃は元気出せよみたいなさ公園でさ慰めるみたいなんだけどさ大人になったらほらお酒の席で慰めるっていうのができるからまあ僕ちょっとよくわかんないけどそうそうそういうことだったの。何僕の話題作りが下手だったの。くそみんな代理人さんをさ怪しがってるから否定したがるんだよね。ひどいよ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 。でも信じようと頑張ったんだよ。なんだよ信じようとしますけどなんだそれ。なんですよ。日頃の行いだから。なんで僕日頃の行いいもん。ではこんな感じでお時間もねはい来ましたので。あっという間だ。ねえあっという間だった面白かった。楽しかった。悔しい。それって勝者とかいるんですか？一番ポイントが高かった人とか。じゃあ僕で。商品作れるのこれ。いや買った側の数が多い人とか。ああ数えてなかったなそういえば。自分がどんだけ勝ったかもわかんない。でもじゃあ配信終わったら後で集計してイエーイ送っておくので。まあ僕ってことでいいよとりあえず。いや代理人なんで釣られて負けた。待ってランキングナンバーワン。なんでよなんでおかしいな。ひどいよなリス。ナー側にもね。あ、リスナー側そうだね。本当だ。リスナーリスえ、たまちゃんめっちゃみんなタマっていう、なんでナーほんとだ。なんであれタマ怪しくないよ。はい。なんで草生やされてるのだ。どうして。ではでは後で皆さんこのコメント読み返してね。はい。悪くてから皆さん。ではね、ワードルフ第1回を終わらせていただきます。はいお疲れ様でした。お疲れかな。実はおっと第2回がありあー参加したい。 1月の11日、空いてたかな来週の土曜日ですね。2週目。2週目。つられたつられた。メンバーをガラッと変えて、ワードルフもう一回開催させていただきます。イエーイ見よう。
今見てる皆さんもね、面白いと思ったらもう一度視聴者側でなんか見ていただけると嬉しいかなと。視聴者側で見たいね。面白い。初めてやったけどね、すげえ面白かった。ねえ、面白かった。そうだね。面白かったのになんで僕釣られたのだ、本当に。わからん。さっぱりわからん。あれですよ、日頃の行いですね。なんでだよ。仕方ない、仕方ないよ。おかしい。まだあるんですよ、ワードウルフ。楽しみ。ちょっと絶対リベンジするからな。見てろよ。あ、糸井さんこんばんは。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 アーカイブでも見ていただければと思います。そうだねはい。お疲れ様でした。お疲れ様でーす。またねあ、メンバーの紹介。ー。あ、そうだ。メンバーの紹介しようか。はーい。参加者、左から稲見さん、代理人、えい。笑顔さん、ビリーさん、ニーロくん、うんたまちゃん、ダキくん、そしてゲームマスターのロコがお送りいたしました。概要欄にね、皆さんの Twitter と YouTube のリンクありますので、フォローやチャンネル登録してあげてくださいね。それではまた来週のワードウルフでお会いしましょう。またね。バイバーイ。またねまたねバイバーイ。またねー。バイバーイ。またね。バイバーイ。バイ、おい。よいしょ。